はい、こんにちは。エアコン職人岩佐です。今日はですね、引っ越しに伴う、エアコンの移設作業を行っております。今ですね、取り外しが完了しまして、ここについてたものを、今、室内機と、室外機を割らしてですね、こんな感じで、取り外しましたので、これを運搬して、移設先で、取り付けていきます。